イーヤマー彼氏が終始を諭す。C 君、防衛費は暮らしと平和を守るために必要なんだよ。ガネットで話題。内容はこちら。イーヤマー彼氏が終始を諭したようです。では、内容を見てみましょう。C 和夫。防衛費、5年間で総額43から45兆円に、政府検討、22年度は 5.4 兆円。一体財源をどうするのか？暮らしを壊し、平和も壊す暴走は許してはなりません。飯山あかり。C 君、防衛費は暮らしと平和を守るために必要なんだよ。これ、大切だからもう一回言うね。防衛費は暮らしと平和を守るために必要なんだよ。相変わらず飯山氏は優しいお方ですね。では次に、ネットユーザーの声の一部を見てみましょう。まずはこちら。C 君は9条で日本の暮らしと平和を守るんだってさ。面白いね。先生、C 君が鼻くそほじって食べちゃいました。C 君、知らなかったんだから仕方ないね。明日から頑張ろうね。C 君、わかりましたかい？次はこちら。わかりやすくひらがなで言ってあげるなんて優しすぎます笑い。これはある意味わかりやすい笑。わかりやすく伝えてくださり、ありがとうございます。優しい言葉。ま、でもわからないんだろうけど。わかりやすく伝えないと理解できないでしょうからね。次はこちら。それを指摘されると、他国を挑発してはならない、の堂々巡り。C 君の言ってることがよくわかりません。防衛費は平和を壊すものなんですかね。防衛されると困るんやろな。なんでか知らんけど。おそらく防衛されると困る何かがあるのでしょうね。最後はこちら。飯山先生の全部ひらがなのツイート最高です。子供に言い聞かしてるわら。先生やめて。報復絶倒。日本人には読みにくい。わらわら。し。君は全部漢字で書かないと読めないよ。飯山氏のひらがなツイート。日本人には読みにくいですが、面白いですよね。結論。なぜ防衛費を上げなければいけないのか。飯山氏のおっしゃるように、暮らしと平和を守るためです。それなのにもかかわらず、C 氏は防衛費を上げたら暮らしと平和が壊される、の一点張り。C 氏は別の世界に生きている住民なのでしょうか。今の世界情勢を鑑みれば、防衛費を上げなければいけないことくらい誰でもわかる話だと思いますけど。ご視聴いただき誠にありがとうございました。まだチャンネル登録がお済みでない方がいらっしゃいましたら、チャンネル登録していただけますと、今後のチャンネル運営継続と質向上のための励みになります。ぜひ、この機会に、チャンネル登録のほど、どうぞよろしくお願いいたします。